木雅弘です。大谷武次郎と白井松次郎、この2人の兄弟によって作られた松竹という会社は、もともと大都市大阪のお芝居の興行会社です。まあ、日本の伝統芸に深く結びついたこの会社は、しかし大正時代に映画部門を作ります。例えば幼い薫といった当時の日本の新劇の最新最高の知性を導入した。そこでこの松竹の蒲田撮影所、大船撮影所から作り上げられるこの現代の劇映画は、どうしてもこの都会を中心とした映画になってまいりました。しかし都会映画といっても、決してこれはお高く泊まった人たちのための映画ではない。例えば都会でも下町と呼ばれるような地域で、本当につつましく周りに気を配りながらあったかく生きている人たち、それが松竹のお客さんであり、同時に松竹映画の主人公でした。そこからあの愛染桂が生まれ、君の名が生まれ、そしてこの小津さんの晩春が生まれ、二十四の瞳が生まれ、さらに今のこの男はつらいよがこう生きてきているわけですね。松竹という映画会社は、いわゆるヒロイズムを作らなかった会社と、こう言えるかもしれません。そしてこの松竹の現代劇で舞台になるのは、いつも家でした。家の中での親子、兄弟、夫婦、そして家から新しく巣立って新しい愛に出会っていく女性たち。そうです、松竹の映画の主人公はいつも女性だったということができます。そこには栗島澄子さんがいらっしゃいました。そうです、両高峰と呼ばれたあの高峰秀子さん、高峰美恵子さんがここから育ちました。田中絹代さんがいらっしゃいました。原節子さんがいました。そう、そして戦後は岸恵子さん、岩下志麻さん、そして現在は松坂慶子さん。いやいや、これはもう本当にもうごく一部の名前に過ぎない。もう今日2時間お送りしても、まだまだ上げきれないくらいたくさんのマドンナたちがここから育ちました。しかしその松竹の女優さんたちには一つ大きな共通の特徴がある、こういうことを指摘なさる方もいらっしゃいます。例えば矢島みどりさんは、それはけじめのついた清潔さだって、こういうことをおっしゃってます。つまり白くきれいにあった襟、そこからほのかにこぼれるお色気だ。まあ、松竹が生んだ女優さんたち、これは私たちが日本の女性に求めていた、そういう女優さんたちかもしれません。今日はこの70年の日本映画が描いた、その日本の女性を松竹の映画を通して存分にご覧になっていただきたいと思います。
映画の70年ってやっぱり女優さんの歴史なんですね。本当ですね。ここは柴又大教寺だからい。本当に皆さんすごく女優さんとしても人間としても立派だしね。本当に私なんかもまだまだはるかに足元にも及ばないんだけれども、努力していきたいなって思う。マッチ、よっちゃん、としちゃんの青春が爆発、ブルージーンズメモリー。港横浜を舞台に熱い友情に結ばれた3人の青春が、歌と笑いとアクション、そして爽やかな感動に彩られダイナミックに躍動する。主演近藤雅彦、野村芳雄、田原俊彦。夏休み特集第1弾、ブルージーンズメモリー。